レモンさん、こんにちは、TV です。今日はレモンさんに向けて動画を撮ろうと思ってます。レモンちゃんもいろいろね、悩んでるかもしれないけど、大人になったら、ライブを見に来てください。レモンさんも統合失調症で、精神病院の、動画あったじゃん、あれを見つけてくれて、でなんかね面白いと思ってくれて、それ以降いろいろ見てくれてるみたいなね、結構気に入ってくれてるみたいな、ありがたいね、ありがとうございます。TV さんの笑い声が好きらしくてねそうなんだ、そうこんな感じです。まあちょっとね、いろいろ辛いことあって悩んでるみたいだけど、でも悩むのはしょうがないよね。若い時は僕もね悩んだしね。若い時はね、悩む、やっぱり。悩むね、どうしてもね。あれはでもどうやって解決したんだろうね。なんかまあ時間、時間だね。時間しかないよね。時間しかない。具体的に何かうまくいって、こうなったから悩みが解決しましたっていう人もいるかもしれないけど、ね、なんとなく時間が解決してくれたっていうのもあるからね。あるね。広がったもんね。まあでもね、こうやってなんか応援してくれる人がいるとね、励みになるよね。励みになるよ。ありがとう、レモンちゃん。レモンちゃんは何歳かな？レモンちゃんはね、若い人みたいだけど、僕らはね、おじいちゃん、おばあちゃんですから。ありがたいですね。レモンちゃん、ありがとう。この流れで寝るのか。レモンちゃん、頑張ってね。はい。この流れで寝るっていうのも、変でしょ。じゃあ、おやすみなさい。はい。ありがとうございました。